れは全部優勝しちゃうじゃん。風味がね。はい、おろしてください。小さい方にちょっとプレスしたから潰れちまったけど、ピーマンの中にチーズを入れました。で豚で巻いて塩コショウ。エントリー中は見えないチーズ。私の方がチーズが破裂してる感じかな。私のは結構とろけ出てますね。うまいな。なるほどね。丸ごとピーマン使ったんだよね。最初は半分に切ってチーズ入れてと思ってたけど、丸ごとを使ってるのもなかなかいいですね。綿がないのが美味しいのかもしれないなとも思うしでも焼肉の時はそのままでもいい気がするし、まあどっちでもいいんだけど、そこ評価ピーマンの評価になってる。しっかり合うね。うまいですね、これは。うまいね。ビールが合う。なんでビールに合う。次はリンゴ。どうぞ。いただきます。次はリンゴです。そう、リンゴ。リンゴ。ありかなしか言うとなし。俺らやっぱりリンゴはリンゴで言う。合わないわけではないけど、ね、意外と、焼きリンゴってあるからね。結構まだシャキシャキしてるからっていうのはあるかもしれない。もっとそうしなってなったらいいかも。割と弱火でゆっくり加熱したらいいかもしれない。あんまりいいね。栗ナンバー5エリンギ。最初に言ったのにはなかったけど、単純にエリンギ巻いてブラックペッパーで風味付けです。うまっ。いやブラックペッパー全部かけとけばよかった。それは全部優勝しちゃうじゃん。風味がね、だから不公平じゃん。片方には塩コショウ、片方にはブラックペッパーもかけて。ブラックペッパー強すぎるジャンルもあるじゃん。チーズが入ってる。これチーズ入れたかったのに忘れてたんだけど。いやでも本当に涼しくて静かで、風が昼間はちょっと吹いてたりけど、夜は全然静かだね。やっぱり何なんだろうね、昼間に吹くよね。飯食い終わったら焚き火もしたいね。焚き火して今日は久しぶりの食後コーヒーを楽しみたいと思います。最近なんだかんだコーヒーはなかったから、多分寒かったからか、ようやく日が長くなってきたから夜の時間も割とゆっくりできるかな。ここはほんと12時チェックインだからゆっくりできるのはすごい助かる。だよね。それはある。明日も12時チェックアウトだからもう気兼ねなくゆっくり休めるし。めっちゃいいじゃん。ラーメンもやってたから食べたかったけど、まあ最悪朝ごはん後に食べたくなったら焼き鳥はもう閉まってたからね、温泉から帰ってきたら。まあね、それだけはちょっと残念やけど、まあうちがその代わりだと思って。今日はもうこれだけで行くから。あともう一個あるよね。トマト。肉巻きとトマト。肉巻きもあるのか。で終わりなので、まあ今のところまだわかんないな。They say love's not an equation, and I have to agree. 'Cause the sum of us is greater than the parts of you and me. It won't make sense on paper, 'cause it's too good to believe. Oh, it's too good to believe. I could add it up or multiply it, simplify, or カリーナンバー 6? 6かな多分。ちょっと前に動画で紹介しましたトマトチーズ大葉豚巻き。私の実家でよく作ってたものです。最後にブラックペッパーで風味付けです。前片栗粉を多分振った気がするけど、まあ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 感じ。
すよ。はい。どうすか。何も言わないけど。王者とも言っていいやっぱり存在だなこれは。いやまだわからないかわかんないよもちろん。ら。まだやね、肉巻きやおにぎりもあるし、もちろん今まで食べたものもあるからね。わかるんだけど、やっぱ美味しいっすよね。なんか全ての私の大好きが詰まってる。大葉もチーズもトマトも。トマトがある時点で私はもうだいぶね、違いますよ。まあまあまあって感じ。ランタンもつけてかわいい。実際オイルランタンの威力ってどんなもんなんだろうね。オイルランタンで虫除けにはしてるけど、どうなってるのかはちょっとわからないです。でもやっぱりね、この光に寄ってきちゃうだろうね。赤い光に。白い光をどっかでと思ったんですけど、とりあえずオイルランタンで。実際視聴者の方々はそのオイルランタンでどれぐらい効果があるのかっていうのを、一応ちゃんと教えて塩系のやつを入れてるんですけど、オイルも。実際どれぐらいの効果なのかは正直自分らは分かってないので、もしそうですね。ある方いらっしゃれば教えてください。皆さんはどんなのか。自分たちがそもそもキャンプを始めた時期が虫がいなくなってくる時期だったんや。まだ多かったけどね、あの時は。でもすぐもう寒くなったもんね。今から虫本番の季節なんだけど、正直オイルランタンってどれほどの威力なんだろうとも。もうこっちの虫の量はやばいから。まあどこでもそうなのかも。蚊じゃなければ私は別にいいよ。アブも嫌だけどね。アブはちょっと刺されたことはないけど。痛いよ。高いよ。らしいね。めっちゃ腫れる。かゆいよね。さすが川女。川で育った川娘なんで。もうめっちゃ飛ぶもん。しかもさ、水のスレスレを飛んでるから、顔上げるじゃん。したら、ブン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 って言うから、水にバーって潜って、めっちゃ狙ってくるよね。めっちゃ狙ってくる。何なんだろうね。腹が立つぐらい狙ってくるよね。もう完全に狙ってるから。ここで、はい、第2ヒントです。明日の朝ごはんの材料が出来上がりました。ご飯です。最後の締めは肉巻きおにぎりリベンジの回をしていきたいと思います。一応ボーナスヒント与えようか。チーズも使えます。結構洋風だよね。ご飯、チーズ、玉ねぎ、ウインナー、この4つ。言ってください皆さん。自分はわからない。言っただろうがよ。言ったのに忘れてた。嘘忘れたん。マジで忘れてる。何だったっけな。あと材料的にはまあ大きなのが1個揃えばもうできるやつ。ナンバー7、最後になります。以前のリベンジ版で今回は戸村の焼肉のタレを使って味付けをしました。オーバー入りです。半年越しの肉巻きおにぎりじゃない？ Yes。多分高千穂以来じゃない？高千穂、敷見原一回。しっかり固まったね今回は。しっかり握ったもん。握り方が大事ということですね。いただきます。絶対美味しいでしょ。トマトおにぎりだ。戸村のタレ、焼肉のタレで十分できるかも。タレ作らなくていいって考えたら全然手もない。いや、暗いけど美味しいです。最後に強敵来たな。締めにふさわしくない？いや、めっちゃうまいね。うまいね。3つ目にチーズ入れてもよかったかもしれない。なるほどね。いや、大葉のアクセントはなかなかいいですね。大葉入れた方がいい。We used to stay up talking until 2 a.m. Just a couple kids, young and carefree. That was back when both of us could still sleep in. It's funny how it feels like ancient history. We'd listen to old records in our living room, turn it up and feel the wood floor shaking. We didn't know how quickly we would trade that tune for the sound of lullaby
boys and babies. Ooh, it's a new テントの中です。久々のパイクスピークのテントなんかやっぱ広いなって思うよね。真ん中にポールがないだけでなんだか圧迫感はないように、久しぶりのデザートだね、最近ローソンの抹茶スイーツ熱いよね。プロの人たちがね安定するやつで、この間ローソンのやつ見ててそうそうめっちゃ買いたくなって買ってたらめっちゃ美味しかった。美味しかった。ドラモッチの抹茶も美味しかったし、抹茶ロールいただきます。この間さ、すっごい本格的。この間買ってきてくれたじゃん、濃いやつ。抹茶のが当初から、あれもめっちゃ濃いかったよね、美味しい。結構苦味のある抹茶だよね。抹茶スイーツ大好きだからさ。私も同じく、まあ、スイーツ全般好きだけど、抹茶も苦いのが好きね。あ、意外とずっしりしてるんだね。で京都行った時の抹茶、やっぱ美味しかったもんね。ローソンスイーツ最高ですね。昔はセブンやったけど今ローソンが俺はトップだ。なんかセブンさ、地域限定の多くない？なんかモコシリーズがセブン好きなんだけど、ピスタチオモコが九州には販売されてなかったんだよ。それね、2人で求めていったのに売ってなかったっていう。結果発表、い決めてる？本当に。俺、第1位でいいね。あとはなんかちょっと感想みたいな。そうだね、1位だ一緒から。に言うとかぶっちゃうから。俺たちは分かんないけど、目つぶって2人で伏せて手を挙げる。ああ、それいいね。じゃあ順番に行こう。ルカあげる1ここで。これ、はい。順番に。いや、食べた順ね。食べた順ね。はい、じゃあ行くよ。伏せた。うん。みたらし肉巻き。次、はい、おろしてください。なんだっけ次。ナンバー2。ピーマンチーズ豚巻き。ピーマンチーズ豚巻き。おろしてください。はい。ナンバー3。リンゴ豚巻き。おろしてください。はい。ナンバー4。エリンギ豚巻き。おろしてください。はい。ナンバー5。トマトチーズオーバー豚巻き。豪華だなこれで。おろしてください。はい。ナンバー6。肉巻きおにぎり。おろしてください。これだけだったっけ？なんかあったような気がする。で、あれ？なんか抜けてないっけ？抜けてないか。以上ですね。はい。じゃあナンバー6までだったね。俺らなんか1個遅れてたような気がするな。そうね、なんかラストなんか7個目あった気がする、未知のやあなたは？つ。トマト。でしょうね。まあそうだと思ってたけど。うん。トマトに勝るもんまあないんだよ。でもトマトのやつは美味しかったけどもちろん。俺は意外と何あげた？ピーマンああ、やっぱチーズ。ピーマンか肉巻きかなって思ってた。ああ、いや迷ったというかそれこそ肉巻きおにぎりめっちゃ今回美味しかったから。うん美味しかったって思ったけど、いやなんかねあれだけなんかタレ使ったじゃん。なんか違う、そうやって考えると違うなって思って。いやめちゃくちゃあれ自体は美味しかったけど、比べる対象とは外してしまった。リンゴは論外っていうのは面白いね。今回品数多かったけど、あんな短時間でこう巻いて、ただ塩コショウ振って、でまあブラックペッパーも何でも振ればよかったなとは思ったけど、それすればあと焼くだけだからめっちゃ簡単だよね。今回のご飯はある意味面白かったなって思うね。いややっぱり豚巻き最強説がこれで立証されたよね。だって何でも巻いてもいいもん。だってアレンジすごくない？エリンギだってエリンギだけ今回巻いたけど、本当はチーズを入れたかったんだけど、まあ入れなくて、チーズ入れてもいいし、大葉なんて何でも合うし、なんなら巻いた上にネギかけてポン酢とかかけちゃってもいいし、最強だ。だから何でもいいって思ったら何でもありなんですよね。というところで皆さんどうでしたか？どれが美味しそうだったか。大きな豚バラ買っていろいろしたけど、すごい飽きなくてすごい楽しかったし、簡単でめっちゃ良かった。いやほんとそれはある。今日はあとコーヒー飲んだりして歯磨きをしてゆっくり寝たいと思います。もう寝るだけです。おやすみなさい。おやすみなさい。I know you think that I'm doing this all on purpose, and right now it seems like I just wanna see you hurting. We've been sitting in the car and you're staring out the window
ようございます。朝です。7時に起きて、もう今8時前なのでご飯にしたいと思います。で、昨日言っておりました私たちの朝ごはんクイズ。答えの発表です。昨日炊いたご飯と、昨日切った玉ねぎ、ウインナーと、あと一つですね、大きなものがあります。こちら、トマトジュース。これを使ってリゾットを作りたいと思います。正解された抽選者の中からこのトマトジュースの缶を1缶プレゼント。で、先はこちらみたいな。ご飯が焦げちゃってるからちょっと香ばしいリゾットになりそうな予感。うわ、豪快にもう一発目から。あとこれ今回2人前なのを予定してるので、ご飯が1杯ぐらいに対して200ミリ缶1缶で、今回はおそらく2杯以上分ぐらいあるけど、これぐらい入れたいと思います。簡単だと思うよ。これにコンソメを入れます。これ顆粒だけど、コンソメ2個かな。2個も入れる。倍量だから。モッツァレラってさ、やっぱり大変だな。ちぎれないからね。スライスチーズじゃなかったから今回。モッツァレラのスライス。そうそう。普通なのとろけるチーズの方がいい。味もバッチリ。これでオムライス作れそうな感じ。ご飯の量がちょっと多かったから、リゾットっていうより若干ライス感がある。こんなもんじゃね？ちょうどいいぐらい。朝さ5時ぐらい。いや、鳥がすっごい鳴いてたから。5時よりも前から鳴いてなかった。いや、だいぶ早かったよ。起きて携帯パッてつけたらまだ5時半ぐらいだったんで、でその時になんか周りの声する人もいて、一体何時なんだろうって思ってたけど、みんな早起きだったのと、鳥さんがやっぱ朝はすごいね、朝泣きがすごいかったね。ワックのマット今回しっかり晴れたじゃん、2人とも。空気が入ってたじゃん。ああ、寝心地めちゃくちゃ良かったけど、なぜかやっぱり何回も起きる。不思議で。なぜなんだろうね。ちょっと警戒してるんじゃない？やっぱり外で寝てるから。本当に敏感になってる。私はそんな言うほど、なんかこう肩が痛いって時ぐらい。枕があるかないかで変わってくるんだろうな。枕は持ってないし。なんか持ってこようともちょっと思ってないから、まあ別にいいかな。枕がないとやっぱ何回も起きるんだろうね。あっても起きるでしょ、家でも。ここまでは起きない、さすがに。美味しかったです。たっぷり食べました。ごちそうさまでした。食いすぎですね、ほんと。いや、今からたくさん動くから消費できる。まあ昼飯が遅くなるからね、もうその分だと思いましょう。いつもご視聴いただきありがとうございました。寺田夫婦でした。さよなら。
all the songs I wish I'd sung. You're the ocean side in the middle of July. You're all the reason why I've been waiting for so long. I've been waiting for you. Oh my, I'm singing to the open sky. Oh my dear, I'm hoping you can hear. And oh my love, you're the only one I'm thinking of. And I will love you for a million years. Woo-hoo. A million years. Woo-hoo. A million years. You're my central park when everything goes dark. You're my favorite part of every single day, in every single way. So why don't you stay? I've been waiting for so long. I've been waiting for you. Oh my, I'm singing to the open sky. Oh my dear, I'm hoping you can hear. And oh my love, you're the only one I'm thinking of. And I will love you for a million years. Woo-hoo. A million.